私みたいなサメは血の匂いが好きなんだこの世界を血で染めてやんよかかってこいキアカハあたしとショットガンは似た者同士でね派手に殺すのが好きなんだほらイヨッコどもかかってきな血祭りにしてやるよ 私の言う通りに動け出なきゃお前らも殺すぞ汚れる準備はできてるか血の雨が降るぞ人生は一度きりだぞ楽しもうぜさて遠足の時間だ目的地は地獄ナイフは300ドルまでなしっかり捕まってな生かしたジェットコースターが待ってるよ さーて足の骨でも降りに行くか顎ゴってのは砕くとすっげーいい音がするんだ今から聞かせてやるよ行くぞおめえら派手にやるぞほら雑魚ども遠慮なくかかってきな準備はいいか楽しい楽しい殺しの時間だ マギーが狩りを始めたら獲物をやるまで止まらねえこのブーツは殺し専用だまあスリッパで殺せって言われればスリッパでも殺せるけどなほら早くしろ砕く頭蓋骨が多いんだ奴らを叩き潰すぞあ、やっとやるのか年寄りには有酸素運動は大事でね お前らはこれから殺しの上級特別レッスンを受けることになる喜べ人を殺せない人生なんて人生じゃねえ子羊はどうやって料理してやろうかねえ。流血を見てると腹が減ってくる女王と勝負するなら的は外さねえこったお前は悪夢を見てるんだよ 聞いてなかかったか私はレジェンドじゃないウォーロードだイライラすんなって殺してやってるんだから感謝しろよなんだよ今のは変な踊りでもしてたのかせめてもうちょっとマシに死ねねえのかよだが共に充実した時間を過ごせて楽しかったぜお前はいい兵士になる見込みがあったのに ほんとにもったいないねおばあちゃんに殴られた恥を抱えて生きるのはつらいだろう死ねてよかったな死んじゃった死んじゃったお前はかなりのやり手だと聞いてたが期待外れだったな殺しは何年もやってんだ最初っから無理だったんだよ戦争ってのは美しいよな 死と絶望と悲しみ最高だだがひよっこがケツが青いんだよあたしみたいに地獄から這い上がってきてから出直してきなサルボではお前みたいなやつを何て言うか知ってるかザ・コって言うんだよまったくあたしが何したってんだ瞬きのしすぎじゃねえのか おもちちゃが壊れちまったマギーに二度と逆らうんじゃねえ黙れザコお前の悲鳴なんて誰も聞きたくねえんだいつかサルボは自由になるシンジケートをぶっ壊してやるサルボからキオラだサルボ生まれを舐めるんじゃねえよ笑えよ今日は死ぬには最高の日だ あ、誰かさんの手には負えなかったみたいだなマッドマギーに逆らうから死ぬんだよだっせえなほんと雑魚だぞお前それっぽっちの銃弾でマッドマギーに挑むなんてバカな奴だああ殺したくてウズウズしてたんだありがとうよあたしを変な顔で見るからそうなるんだよタグ 何がレジェンドだただのしょんべんじゃねえか虫の息かたく、本当にゴキブリだなおやおやまさかこのあたしをおいぼれマギーとでも思ってたのか <laughs> 安心していけよあたしの娯楽という大義名分のために死ぬんだからな <laughs> くたばりなこのザ魚 死神からのキスをくれてやるま、ま触らぬウォーロードに祟りなしってなあたしを殺すって冗談は死んでからにしな